毎度元トップウォータープラッカーのヒロボーです。今回はヘドンルアーディープダイビングウィグラーナンバー1600シリーズを紹介したいと思います。それでは皆さんよろしくお願いします。1914年カタログに登場したディープダイビングウィグラーです。辞書で調べてみました。発音記号になります。ディープダイビングウィグラー、失礼しました。深い水に潜る揺れ動くものっていう意味みたいです。ラインタイヤ、こういったリップ、そしてボディの形、リグなんかは作られた年代によって異なります。トレブルフックの3フックモデルです。横から見たところ、上から見たところ、下から見たところ、前から見たところ、後ろから見たところです。特徴はノーアイです。お目目がないです。そしてこのルアーはワンピースプレインモデルです。こういう感じです。そして NOL ネームオンリップです。ヘドンドアジャックって書いてあります。そして 4SH です。発音記号を書いてみました。4 slanted head、 失礼しました。4個の傾斜、頭みたいです。1、2、3、4、こういう感じです。そしてここのラインタイです。発音記号になります。 pig tail line tie、 失礼しました。 pig は小豚、 tail が尾、そしてラインが釣り糸、タイが縛るとかつなぐっていう意味みたいです。こういう感じです。そしてカップリグモデルになっています。こういう感じでテイルもカップリグっぽいです。めちゃくちゃ貴重なルアーなので本当は水に入れたくないんですけども、今回は特別に3秒ルールで浮き姿勢なんかを見てみたいと思います。浮き姿勢です。割れませんように、こういう感じの浮き姿勢です。上からの浮き姿勢です。
どうだったでしょうか。本当に貴重なルアーだと思っています。感想などコメントよろしくお願いします。ホームページの方とチャンネル登録よろしくお願いします。それではご視聴おおきに。